あ、寒いからさ。あ、また買っちゃった。はい、というわけでどうも、おかチャンネルでございます。やっぱ寒いですよね。この我が家ですね、新築ではあるんですけども、寒いっす。いろいろね、間取りとかそこら辺の工夫はしたんだけども、あの断熱の工夫、ちょっと自分知識が回ってなかった。もっと断熱をお願いすればよかったということで、これからね、あの新築で家建てる方ですね、断熱に結構詳しい建築士の方とか、まあちょっとその分お金はかかるんだけども、あの断熱だけはしっかりやっとくことをお勧めいたします。もうこの部屋寒くて寒くて、我がリビングなんかも、この冬場だとね10度切ります。はい、なのでまずはできることからっていうことで、隙間もヘアシールとかね、ドアとドア、結構リビングに対していろんなドアがいっぱいついてるから、そっからも隙間風がすごいからね、これでやるだけでだいぶマシになります。はい、ほんでですね、熱源の発生装置ということで、我が家エアコンをねリビングで2台動かしたところで、やっぱりあったかくならないんですよね。ほんで、昨年からやってるのがエアコン1台とファンヒーター1台という組み合わせでございます。ほんで昨年購入したのがコロナの 5722BY というもので、コロナの石油ファンヒーターの中では、ちょっと高級なものになっております。今回のやつだと、だいたいね5万円から6万円ぐらいで販売されることが多いでございます。ただねこれめちゃくちゃいいのよ。まあ大は小を兼ねると言いますけども、家庭用ファンヒーターの中ではまあまあこれ大きなタイプ、もっとコンパクトのタイプもあったりするんだけども、今回のねあの熱の単位っていうのが前のやつからちょっとパワーアップしてます。前がね 0.9kW から 5.65kW になってるんですけども、今回ねマックスは 5.65kW です。いやいや変わんねえじゃんみたいなこともあるかと思うんですけども、 0.9 からだったのが燃焼のやつがねもう一段低いのが設定できるようになって、なんと 0.8kW から 5.65kW になりました。だから燃料をね結構省エネで動かすこともできるようになったんですよ。だからある程度ね狭い部屋でも使えるし、広いねマックス木造だと15畳、コンクリだと20畳になってるんですけども、そんな部屋で使うこともできる。ほんでちなみに我が家は、多分リビング40畳ぐらいあるんだけども、40畳プラスエアコンのこれの並列の動かし方でバッチリできるというものでございます。ほんで温度計とか見ると分かると思うんだけども、やっぱり石油ファンヒーターね、あったかい、速攻性が高い、そしてなんと湿度も上がるということで、お肌着もいい。まあもちろんね湿度が上がると体感的にあったかいということでね、早速出していきたいなと思います。ほんで今回のこちらのモデルはねブラックモデル購入いたしました。やっぱりねイケメンなんですよ、イケメンということで、はい、どんどんファンヒーター増えていきますね。早速いきましょう。ちなみに後ろに見えるのがまあ業務用ブルーバーナーみたいな感じで、こっち40畳とかいけるんだったかな。めちゃくちゃパワーがね強いんですよ。なんとねこちらは、ね、3倍ぐらいの火力があります、これに比べて。ただこれの最大がこっちの最低です。ほんでね多分燃費とのもあると思うんですよね、燃費、うん、燃費の良さってのもあって、多分ね同じね灯油1リットル燃やしても出せるねなんだろうカロリーというか温かさって多分こっちの方が上だと思うんですよね。こっち確か18リットルとか入ったりするんだけど、1日本気で回すのねそんだけなくなっちゃったりするんですよねやばいよ、まあ、ということで、早速こちらの方ね出していきましょうか。あっこいしょ、来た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 と。いや今回もイケメンですね、いいですね。さあということで、正しく使ってということでね、ガソリン入れちゃダメですと。ほんで昨年のね古い灯油ね、それも使っちゃいけませんということで、改めてですねこちら、はい、チェックしていきたいなと思います。まずは光触媒の、フィルターさんということでこちらついてまいりました。よっこいせと、うんうん。さあというわけで、今灯油をね入れていこうと思うんですけど、よっこいしょ、おお。リモコン付きでございますね。まあそれはさておき、はい、じゃじゃーんとね、はい、こちらが灯油缶になっております。さあそんで、コロナさんのやつはね、ここをねパチンと引いてポンとこういう風に上がるものでございますね。
はい、ボヨーンと大日、そしてコロナでそれぞれあのやり方があると思うんですけど、この灯油缶についてはね、あの大日の方がねちょっと個人的には好きかなと。まあ、なぜかというと、まあ、これもねこの方式が嫌だとかそういうのは特にないような気するんだけど、大日のやつはねこれがね9リットル入るんですよ。だからだいたいねポリ缶、これ18リットルなので、これ20リットルだけどね、だから2回分みたいな、あのなんか気力使えるみたいなね、これ 7.2 リットルでちょっとまで中途半端なんですよね。またその分灯油をねいっぱい組みに行かないといけないとかそういうのがあるので、ここら辺が大型化すると個人的にはちょっといいなとは思っております。灯油組みに行くの寒いからね。まあ、ということで、早速入れていきましょうか。はい、じゃじゃーんと、はい、でこれがね、よいしょ、この先っちょにちょっと灯油が溜まってるからね、よいしょ、はい、こうやって、ね、灯油こぼさないようにね、こうやってここまで持ってって、ほんでね、このね灯油を入れるやつもいろんなタイプのやつあるんだけど、ここにスイッチがあるタイプのやつとか、基本的にねここにスイッチある方が楽。こっちの方もあるんだけど、こっちの方がねこう入れてそのまんまの手でこうやってジュイーって入れれるから、あれ電池ん、電池待って、電池ないかもしれん。ちょっと充電してきます。電池がないわ。はぁ、あ、よいしょよいしょよいしょ、よっこいしょと、よし、おー、いいね。はい、こんな感じで自動で入って勝手に止まるはずです。そんでこの灯油入れてる時にね、あのちょっとお話しすると、個人的にね電気代よりかは灯油代の方が安いと思う。電気代ね結構値上がり最近きつかったじゃん。でもね灯油はね、昨年も一昨年もね似たような価格なんですよね。福井はかもしれないけど、大体100円ちょっと切るかどうかぐらいのね値段帯で、あの比較的まだ安め。電気代がね結構まあまあえぐいぐらいから、月々ねちょっといくらぐらい使うんだろうね。灯油代で何リットル使うかな、マジここ最近だと2日間でね、まあ、7リットル、これちょうどね2日に1回組むわみたいな休みの日とかだとね、そんな感じのあれなので、まあ、燃料費として2日でちょっと多めに換算して800円、まあ、1日400円ぐらいだな、うん、ほんで試算中にで12,000円、まあ、ちょっとこれあの毎日が土日パターンのやつだけどね、うん、やっぱそれよりもね、あの電気代エアコン代の方がねよっぽど高くつく、うん、いろいろとね。だからこっちの方がねなんだかんだ安上がりで、そしてねやっぱあったかいっていうのは本当にねあったかいのよ。ほんでエアコンとこれ同時に使うことで、本当空気がねめちゃくちゃくるくる回ってね、いい感じにね部屋あったかくなんだよね。ほんで部屋がねもう十分あったかくなったわって思ったらね、この灯油の方をねあのストップさせればいいし、やっぱデメリットとして空気、二酸化炭素が増えるからね、あのちょこちょこ換気しましょうよっていうのがあるんだけど、そのたんび寒くなるやんみたいなのあるけど、あのだいたい壁とか温まってくるからね、換気したからといってすぐ部屋寒くなるわけじゃないからね。よっこいしょと、はい、こちら、灯油入れさせていただきました。さあ、そんで今回はね、リモコンもついてきてます。ただね、俺リモコン、前のモデルにもついてきてたんだけど、結果使わんかったんだよねっていう。結果使わないんだよね。ちなみに、こちらのリモコンで操作できるのが延長停止、マイナスプラス、火力セレクト、エコモード、ルーバースイングというものがあります。まあ、というわけで早速ね、ちょっと行きましょうかね。どんぐらいかかるのかストップウォッチで測りますね。せーの、ドン。さあ、今ちょっと測り始めました。さあ、というわけで、まあ、ファンヒーターって昔からあるもので、なかなかね技術的な進歩があるのかというと、やっぱり昔よりもねやっぱ少し良くなってきてるんですよね。なんかパソコンとかスマホみたいにもう革新的な技術革新みたいな、そういうものがあるものではないんですけども、それなりに年代を重ね、やっぱそれでも少しずつ良くなってってるっていうものです。ほんで今回のね、例えば特殊モードだとルーバースイングモードがあるかな。ちなみにね、このコロナのやつ、昔ねもっともっと時間がねこの起動までにかかってきたっていうのもあるんかもしれんけども、それでも起動がねどんどん早くなってきてはいます。今回のやつだとおそらくね50秒、あ、いや50秒今経とうとしてるわ。
特に冷えてるからかもしれないけど、一回ね灯油をね温めるんですよね。だからちょっとね時間かかったりする。で今回初めてだからちょっとそこもあるのかもしれないけど、8度ってなってるわ、室内の温度一桁寒いよ。ほんでコロナは第2期に比べてちょっとね最初の起動が遅いと言われております。その代わり消費電力がすごい少なくて、多分ね長く長くね使うんで、あ火ついたね、あ1分35秒ブーっと、最初ねちょっと臭い、まあ、つけたわ、最初ちょっと臭いの出るんだけども、それ以降はね特別変な匂いっていうのはないような感じで、だいたいね1分40秒ぐらいでカチッとついたような感じでございます。ちょっと待たないといけない。ほんでコロナはね、点火時はだいたい650ワットを使うんですけども、もう起動モードになるともう4ワットから 10.5 ワットみたいなね、めちゃめちゃね少ないんですよ消費ワット数が。ほんで大日とかだと、点火時逆にね410ワットぐらいしか使わないけど、消費電力小火力時で80ワット、ほんで大火力で91ワットみたいなになってるから、まあある程度消費電力は高めという感じでございます。まあでもそこまでめちゃくちゃ大きいわけじゃないからね、好きなのを選ぶのがいいんじゃないのかなと思います。さあということで、もう火がついてねめっちゃ高い、エアコンとかさもうなんか乾いた空気がファーってのもあるかもしれんけども、やっぱり冬はねなかなか温まらなかったりするんだよね。豪雪地域用のエアコンとかなんかいろいろあるじゃん。そういったのやったらちょっと温まりやすかったりとか、容量が大きかったら温まりやすかったりすると思うんだけども、少なくともこれね容量関係なしに広い部屋でもこの前にいたらねそれなりにあったかい、それが石油ファンヒーター、最高に左手あったかいわ。まあということで、まずルーバースイング、これ何なのかというと、今ねこれ見えると思うんだけども、まあこれはルーバーでございますね。ほんで強火力の時はねちょっと下方向向けるのかな、それによりあったかい空気でこう上に上がってくるじゃないですか。だからそれを利用してこう遠くの方にね下向きに走らせて遠くの方に空気を届けようっていうことをしようとしております。今現在は部屋も寒いし、今つけたばっかなので、強火力モードということでこういう風な動きを今してってるような感じ。さあそんで上の方ちょっと確認しましょうか。まだルーバーオンになったか、これオン、はいオンにしました。はい、これで一応ルーバーモードがねオンになったかなっていう感じですはい。そんで他にもねボタンがいろいろあるんですけど、こちらターボモードあるじゃないですか。これ何なのかというと、最大火力、一時的に最大火力の 10% アップ、それで灯油を燃やすというモードですね。だからちょっとあったかいんですよ、だから特別部屋が寒かったりとか、もう換気した後すぐ温めたいっていう時にこのターボボタンを押すことで火力がアップするらしい。ちょっと今やってみようか。燃えてる気はするようなしないような、ちょっとわかんない。この強モードが今点滅してるんだけど、これがもしかするとターボが入ってますよっていう合図なんかもしれませんね。さあそして他にはまあタイマーモード、まあ、1時間とか2時間とかだっていうモードですかね、まあ、あるんですけど、これ省エネセンサーモード、これはねポチッと押すとどっかついたかな、あこうついたね、省エネセンサーモード。さあこれがつくとどうなるのか、この省エネセンサーモードがつくとなんと人がねいなくなった時最小火力にこれ戻ります。はい、人いないじゃん、そんな温める必要ないよねみたいな。ただ、ここにセンサーがついていて、あやっぱ人いますよねってなった時にちゃんと設定した温度であったかく、できるようにということでちゃんと通常通りに動く。ただ人が出てってしまった時に、あれ人いねえな、ほんなら最小火力でやっときますか、そしてそれでもあ本当に人いねえじゃんみたいな、一定時間が経つと消火するといったモードになっております。よくねなんか田舎の家とかでもよくありそうなんだけども、ストーブつけっぱなしでみたいなね、それで出てしまったっていうこともあるんじゃないのかなと思う。でもこれ省エネセンサーモードにしておくとそれでちゃんと消えるようになっております。そして他にもね火力セレクトモードありますね。今現在はねこの設定した温度に向けて、はいはい、22度なら22度に向けて頑張って室温を上げていきますよというモードになってるんですけど、火力セレクトモードこちらを押すとですね、ポチッと、あ今来ましたね。今ねこれ弱モード、これ中、強、はい自動モード、はい弱、中、強みたいな感じで動かすことができて、多分これ弱だと 0.8kW ぐらいのあったかさのやつ、弱モードのあったかさなんじゃないのかなと思ってるんだけど、どうなんだろう。
そうだね、もう設定温度もなくなって、今多分弱モードに、一番灯油の消費量が少ないモードになろうとしております。はい、これだけね、ちょっと大きな本体のやつでもこんだけね火力を絞って、灯油を燃やすことがねできるようになってきたということですよね。あ、ほんと火力が優しくなった。でもね、やっぱりね、こう出てくる風がねめちゃくちゃあったかい、すげえ気持ちいいんですよね。だからこのモードで運転してあげると、マックスがね 5.65kW だから7分の1ぐらいのリットル、そうだね、あ、書いてあるわ、なんとですよ、1時間あたり 0.078 リットルしか消費しません。なのでこれをね10時間使っても 0.78 リットル、1リットルも消費してないんですよ、10時間使ってて。めっちゃいいじゃん。ほんでちなみに最大火力のやつだと、1時間で 0.549 リットルということで、10時間使うと5リットルぐらい使うっていう感じでございますね。だからこのモードをねちょっと固定して使うことで結構エアコンとの相性が良くなりやすいかなっていう感じもするんだよね。あんまり灯油組みに行くの嫌だしさ、でもこれだけあるだけで違うし、朝ねちょびっとね強モードを1時間とか使うだけでもね全然違うし、朝からのスタートダッシュがねだいぶ変わる。いや、ほんと狭い部屋でいいな。そんでこれちょっと言っとくとね、朝起きて、例えばなんだろう、8時出社みたいな、8時には家を出ないといけませんよ。で6時に起きます。で6時に起きてエアコンとかつけ始めてもね、まあ部屋あって温まるまでにね30分1時間とかかるんじゃないでしょうかね。だからまあまあ温まる時間というのが7時から8時ぐらいの間でも、これ最初からファンヒーターをつけてあげることを、それができたらですね、結構最初からこの近くなんかはほかほかね。ほんで部屋の温まり方なんかもね、多分倍ぐらいは違うと思うわ。本当にね部屋がね倍ぐらい早く温まって、遅くとも7時半ぐらいにはですねある程度あったかい状態が作ることができ、1時間だけあったかい時間がなんと1時間半あったかい時間になり、はい、とても幸せになるといったものになります。いや、石油ファンヒーターいいよね。でも賃貸だとなんか湿気の関係とかで禁止されてるところも多いとは聞きますけども、やっぱりいい。ではちょっとね、どういう風に温まってるのかね、これもちょっと強モードでねやっとこうか。火力セレクト強モードで、ルーバースイングモードで空気もね今混ぜて、遠くに届けるようにもねしております。さあということで、はい、こんな感じで温まっていっております。はい、こんな感じで壁の温度、寒いところが 6.1 度とかになってるんだけど、こっち反対側見ると分かるように 5.2 度とかになってるんですよね、こっち、はい、この中央のところで見ると壁の温度 4.5 度とかでも、こっち側見ると、はい、壁なんかもねどんどんと温まってきておりというか、はい、風のこういうあれで、あ、やっぱ上の方がこうやってあったかくなってるね。上の方しっかりと温まってきております。はい、上の温度がね8度まで上がりました。つまりはね、この上の温度をエアコンとかでかき回すことにより下の方もねあったかくなっていくといったものでございます。とにかく遠くの方までね声飛ばして、床のところのここら辺の温度がね17度まで上がってきておりますね。まあまあ離れてるのにね、まあみたいな感じでね、まあ、とてもここら辺はねあったかいし、空気は上に上がる。ほんでエアコンを使うことで上の空気と循環させて部屋自体がねあったかくなりやすいっていうのがやっぱね冬、はい、暖房の使い方というかエアコンとファンヒーターを使うっていうことになるんじゃないのかなと思います。両方使うことでみんな幸せ。そんで何よりですね、やっぱこのモデルがイケメンということで、あ、ほんで横にちゃんとなくさないようにね、あ、これ入れるところもあるね。はい、こんな感じでイケメンな仕上がりっていうのが今回のやっぱ特徴的な部分になるんじゃないのかなと思います。やっぱ最高級のねコロナのファンヒーターなので、結構売り切れとかもねちょこちょこ目立ってるみたいなんですけども、手に入れるなら早めっていうことでございますね。いや、皆さんも小さい頃ねファンヒーター使ってた方もいっぱいいらっしゃると思うんですけども、やっぱ改めてね石油ファンヒーターいいです。あったかいっすわ、最高ですわ。ほんと寒くて寒くて仕方ない方はね一度検討してみてください。ほんとに、まあ、デメリットね、
火があるからここ触ると熱い、やけどするかもっていうのはね、エアコンと比べてのデメリット、そして空気漏れ二酸化炭素が多くなるので、そこら辺もやっぱデメリット、1時間に1回は換気しないとねっていうのがあるからね、そこもデメリットの一つなんじゃないのかなと思います。でもあったかいのがファンヒーターだからね、最高ですわやっぱり。はい、ということで一応購入ページ概要欄の方にリンク貼り付けておきますので、もしよかったらねチェックしてみてください。楽天とかね、いろんなところで販売しております。ということでまたお会いしましょう。じゃあの。